映画部屋プラスにようこそ。今回は一度見始めたら最後、世界中が泥沼にはまった一気見必至のネットフリックス韓国ドラマ7作品です。国内外で話題沸騰中の最新作から、人間のエゴと理不尽なシステムが暴走する中毒作まで、独自の5項目で評価しながらあらすじと見どころを紹介します。一度ハマると週末の時間が完全に解けますので、寝不足を覚悟してご覧ください。それではスタートです。1作品目は配信直後から話題を呼んでいる最新作エージェントキムリアクティベティットです。物語は愛する娘を突然誘拐された普段は冴えない平凡な父親が主人公です。しかし彼の正体はかつて世界を震撼させた元最強特殊工作員でした。娘を救うため封印していた冷徹な暗殺スキルが今覚醒します。見どころは一切の容赦がない敵組織の理不尽な悪行と、それに対してお父さんが圧倒的な強さで容赦なく制裁を下していく極上のカタルシスです。全編を通して息をつく暇もない緊張感が続き、週末の一気見にこれ以上ない大注目作です。独自評価はこちら。一気見度、ドハマり度、配役神度は文句なしの満点です。過激なアクションと圧倒的なスリルとテンポの良さは今作ならではの大きな魅力となっています。2作品目は人間のエゴと理不尽なシステムが織りなす極限のドラマザ・エイトショー極限のマネーゲームです。物語は莫大な借金を抱えた8人の男女が謎のスタジオに集められるところから始まります。ルールは簡単で、ただ時間が経過するだけで大金が稼げるという夢のような企画でした。しかし階層によってもらえる金額や物資に圧倒的な格差があると分かった瞬間、天国は地獄へと一変します。見どころは上の階層が下の階層を奴隷のように搾取していくリアルな人間の狂気です。一度見たら最後まで目が離せないスリルが味わえます。独自評価はこちら。一気見度、ドハマり度、配役神度は文句なしの満点です。過激な描写が多いものの、その世界観への圧倒的な没入感と先が読めない緊張感は一見の価値があります。3作品目は善悪の概念が激しく揺さぶられる衝撃作殺人者のパラドックスです。物語は平凡な大学生がある日意図せず男を殺害してしまうところから始まります。しかしその被害者は実は世間を騒がせていた連続殺人犯でした。これを機に主人公が殺害した相手がなぜか全員凶悪犯という奇妙な殺人の連鎖が始まります。見どころは自分が下した制裁は正義なのか悪なのかという倫理観がバグる恐怖です。彼を執拗に追う冷徹な刑事との緊迫した心理戦も含め、最後まで正気を保てない面白さです。独自評価はこちら。一気見度、ドハマり度、配役神度は満点の5。実力派キャスト陣の怪演も素晴らしく、目の肥えたカンドラファンもうなる非常に完成度の高い一作です。4作品目は人間の恐怖と集団心理の狂気を描いた不気味な怪作地獄が呼んでいるです。物語はある日突然目の前に現れた正体不明の怪物に惨殺され地獄へ送られるという理不尽な現象が多発する世界が舞台です。この超常現象を神の意志だと主張する新興宗教団体が台頭し、社会は一気に狂気に染まっていきます。見どころは正体不明の現象そのものの恐怖だけでなく、妄信によって理性を失っていく人間の恐ろしさです。ディストピアな世界観の中で終始ピリピリとした緊張感に包まれる衝撃作です。独自評価はこちら。世界観とキャストの熱演が素晴らしく、配役神度は満点の5。ショッキングな描写や人間のドロドロした集団心理など、他に類を見ないスリルが味わえる作品です。5作品目は若者たちの心の闇と救いのない絶望を描いた大ヒット作人間レッスンです。物語は学校では真面目な模範生として暮らす男子高校生が主人公です。しかし彼は大学進学の資金を稼ぐため、裏ではスマホ一つで売春の元締めをしている犯罪者でした。
この危険な二重生活がある同級生に秘密を知られたことをきっかけに、取り返しのつかない破滅へと転がり落ちていきます。見どころは終始ピリピリとした圧倒的な緊張感です。嘘が嘘を呼び、自滅していく姿から目が離せなくなる最強の青春ドラマです。独自評価はこちら。一気見度、ドハマり度、配役神度は満点の5。倫理観の崩壊や胸くそ悪い展開はありますが、若手実力派たちのリアルな演技が光り、中毒性が高い傑作です。6作品目は世界的な大ヒットを記録した極限のゾンビサバイバル、今私たちの学校はです。物語はある日突然ゾンビウイルスが蔓延し、地獄の閉鎖空間と化した高校が舞台です。救助も来ない絶望的な状況の中、生徒たちは生き残るために必死の脱出を試みます。見どころは友情が引き裂かれる理不尽な恐怖と、極限状態でむき出しになる人間の身勝手なエゴです。生き延びるために友達を突き落とす胸くそ悪い裏切りや、いじめっ子たちの強行など、ハラハラ感と人間の醜さが絶妙に融合した見応え抜群の一作です。独自評価はこちら。一気見度、ドハマり度は文句なしの満点。極限状態での切ないロマンスやショッキングな映像などもあり、誰もが夢中になれるエンタメ作品です。最後の7作品目は予測不能な展開で脳内がバグる理不尽スリラー、誰もいない森の奥で木は音もなく倒れるです。物語は森の奥で静かに貸別荘を営む主人公のもとに、ある日一人の美しい謎の女性が宿泊にやってくるところから始まります。しかし彼女が去った後の部屋には不穏な痕跡が残されており、そこから主人公の平穏な日常は跡形もなく崩壊していきます。見どころはミン氏演じる悪女の常軌を逸したサイコっぷりと、じわじわと破滅へ追い詰められる恐怖です。一度ハマると最後まで結末を見届けずにはいられない緊迫作です。独自評価はこちら。ドハマり度、配役神度は納得の満点。キャスト陣の圧倒的な演技力はもちろん、独特な緊張感と心理的な不気味さを味わえる夏にぴったりの作品です。お疲れ様でした。皆さんがおすすめする夏にぴったりの恐怖のカンドラはありますか？ぜひコメント欄で教えてくださいね。今回紹介したカンドラとは真逆のキュンキュンして脳汁が出る作品を見たい方は、前回のおすすめネトフリ韓国ドラマラブロマンスランキングもぜひチェックしてみてください。チャンネル登録と高評価もポチッとよろしくお願いします。次回の動画は7月24日金曜日の夜7時に配信です。次はどんな動画が来るのか楽しみに待っていてくださいね。それでは次の作品でお会いしましょう。最後まで見てくれてありがとうございました。いいねとチャンネル登録は忘れずにお願いしますね。これからも応援お願いしますね。次回の動画もお楽しみに。またお会いしましょう。